今回はビルダータッグを使ってバギ使いの試練の回電に挑戦してみようと思います。ビルダータッグは育成メダルで入手できます。ではやっていきましょう。無事に倒せました。今回はビルダータッグを使ってみました。非常に火力が高く、クエストで使えそうだと感じました。1体ぐらいはいると心強いですね。ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。